商売しようとするのもいいけども、ゆったり過ごしたらどうですか。なんだったら2、3年、ね、無駄にしてもっていう2、3年で、仕事もせずに過ごしても、大した生活費もかからないじゃないですか。その方はマニラじゃなくて田舎なんですよね。田舎の方でね、こうやって生活費をするじゃないですか、このビール。ショッピングモールの中にあるのバーでビール飲んだりせずに、家賃でね、高速コンドミニアムとかに住んだりせずに、暮らせば本当に安いですから、旦那にゆっくり周りを見て、自分にできることを探して、自分のパートナーとしてふさわしい人を探して、そこからゆっくりビジネスを始められるんじゃないですか。正直意見を見させていたわけですよ。ね、どうですかね。それぞれいろんな意見があると思うんですけども、結構見ましたね。それなのまとまったお金を日本からバーンと持ってきて、ズキャーンで一気にこうビジネスをやってからにはまっていって、ドカーンでやられるっていうのは、バーン、ズキューン、ドカーンみたいなやつは、本当にもうそれさっきも申し上げましたけど、100も200もいましたんで、あんまりこう、なんていうの、夢中になりすぎない方がいいんじゃないかと思います。はい、一生懸命やるのがいいですけども、視野を広げますよね。ちょっと待ってよと、もうちょっと、ゆったりと仕事をされたらどうかなとか思いましたよ。なんか周りの人の僕のことを見てるので、早口で喋ってるとこが一体何なんだって言われてね、店員さんが見てるんで、ちょっとこの辺で黙ろうと思いますけれども、はい、ちょっととりあえずカメラと思います。はい、グリーンベルトでね、ビール1本飲んで、今帰る途中なんですけども、ここね、グリーンベルトとワンの近くの駐車場なんですけど、思い出しました。最近ね、在フィリピン日本大使館から注意喚起っていうね、メルマガのメールが来てました。何を注意してるかっていうと、あれですよね、つつもたせ、あと睡眠薬強盗、このね、メール定期的に来るんですけども、やっぱり今、フィリピン開国して、ちょっと被害報告とかあるのかな、早速、という感じあるんでしょうね、きっと。観光客の方がいらっしゃって、メール来たんで、そう、ここですよ、この駐車場ですよ、この駐車場。この駐車場が多分ね、僕が、睡眠薬強盗とか、つつもたせのピックアップポイントになってると思う場所です。実際につつもたせにやられた友達いるんですよ。その人が、ピックアップされたのがここ。それから僕ね、この駐車場でね、BMW に乗ったすごい美人から声かけられて、ちょっと一緒に私のうちで飲みませんかって誘われることがあります。その他の被害によって僕の友達も言ってたんですけど、女の子は BMW に乗ってたんで、その人、もう本当に弱っちゃって、僕のところに電話をかけてて、僕、その人のことを助け出しに行きました、わざわざ。つつもたせに引っかかる男って、日本人の男って多いんですよ。僕ね、合計3人に話聞いてますからね、やられるって話。実際に、今やられてるからどうにかしてって、僕のところに電話かけてきたのが2人。で、後日ね、やられちゃったよって言ってきたのが1人いました。どんなふうになるかというと、ショッピングモールとかで声かけられるわけですよ。高級車の人たちに信用するわけですよ。で、車に乗って彼女の家に行きます。そうすると、巡回が始まる。早くしましょうって感じで、巡回が始まる。酒を飲んで酔っ払っていい感じになると、おつまみがないと、お酒がないわねということで、みんな、多分買い物行って出かけちゃっていなくなるんですよね。で、出かけちゃって、自分と、そうすると、男って何かしらしちゃうんですよね。やっぱり。で、しちゃったところに帰ってきて、大変なことになったら、これはレイプだわと。この子まだ10代なのよって。あなた、ちょっとこれは警察に行くしかないわねみたいなのがあって、そこでお金で解決しましょうかっていう。そういうのが典型的な展開なんですけども、気をつけてくださいね。普通の人が美人に声をかけられることなんて何かあるんですよ。はい。ということで気をつけてください。バイバイ。バイバイ。バイバイ。サブスクライブ。サブスクライブ。サブスクライブ。このチャンネルでは、ね、自分で選び取ることだったり、ワークライフバランスだったり、より積極的な選択肢では、海外への移住とか、海外への移住日本でも、日本人向けにも作った方がいいんじゃないかな、最近思います。海外への移住に関する情報を分かりやすく概要欄にまとめておきますので、あとどうやって作るのがいいかな。このチャンネルの新しい情報を定期的に見ていこうという方は、ぜひチャンネル登録していただいて、ベルのタップという時間と通知が届きますので、そちらの方もよろしくお願いします。それからツイッターの方でも仕事とか日常生活について発信してますので、そちらの方もよろしくお願いします。じゃあ今日はこんな感じで何やらからお願いします。アメリカの整形外科医の先生すぐっていう。はい。けど、もうめっちゃ批判し言う。
カイロプラクターのやつだ。もうマジで笑えたもん。笑えるぐらい。笑えるぐらいっていうか、もう笑えるやつよ。これ。笑えるとか言って、まあ、これ見ても翔平分からんけど、多分。まあ、やりいることの意味が分からんよっていうのをバリバリ。Basically, this is a person who has partial or complete paralysis of all four limbs. Usually, quadriplegia involves loss of motor and sensory function below the level of the injury. This can be full or partial. In the case of quadriplegia, the injury or lesion occurs quite high, generally in the neck. 映像見て、あ、この人多分ここまでが生きてる、ここからこの辺が大体 So, this tells us that the injury is at approximately C5 level. This is good because it means that his diaphragm control is preserved, unlike Christopher Reeves. Watching the patient, we can see that this is an incomplete spinal cord injury, given that he has partial control of his thumb. But he has a Foley catheter and very collection bag, so we know that his automotive was lost. So, for instance, that he was previously able-bodied. And there are pictures on his IG that confirm this to be the case. Following his injury, he underwent some kind of surgical procedure, which typically in the context of a spinal cord injury would be a decompression and a stabilization procedure. So this is the backdrop for this video. So here we see that Joe Praise is able to independently transfer himself from his wheelchair to the table. So this tells us that he has at least grade 4 function of his triceps. The triceps is innervated by the C7 and C8 nerve roots, so we know that at least some of the function of the triceps is preserved. While transferring himself from the wheelchair to the table, we see that he's also able to partially extend his legs at the level of the knee. And so we know that he has partially intact quadricep function as well, at least grade 4, which is not full, but it's enough to counter the forces of gravity. While moving around on the treatment table, we can see that he also can partially lift his head and neck off of the table. So we know that he has some anterior neck or neck function in the front, and plus or minus some anterior chest wall function as well. So at this point in the video, we know that Show Praise is approximately C5, C6 level, and we know that following his injury, he underwent some kind of surgical procedure, which, as I mentioned before, was most likely decompression and an instrumented fusion of his neck. So to be clear, this is somebody who has had a C-spine injury and who has had instrumentation of his neck. And now the chiropractor is going to do a manipulation, a cervical manipulation of his neck. This is bonkers. This is absolutely insane. This is one of two things is the case. Either this dude has balls that are bigger than those of King Kong, or this person doesn't really have a cervical injury. And I don't think it's the latter. Joseph Cipriano, if you can explain what you're doing here to me, and what it is literature to back up what it is you're doing. As if the first neck manipulation wasn't enough. We have another crazy neck manipulation in a patient who has had a cervical fracture and subsequent instrumented fusion of his neck. It's clear here that Joseph Cipriano does not have any regard for the instrumentation of his neck. So at this point in the video, and my question here is, like, wow, you do realize this patient is a quadriplegic, correct? And as such,
there generally is not that much movement that is going on below. And I get it. The patient is complaining of some discomfort in their back from constantly being in the seated position. Yeah. Sure. What's going on in thorax that require. So at this point, you can see that Gansho is able to lift his arm forward elevation. So this tells us that supraspinatus, anterior deltoid, are intact. So again, this confirms that he has some C5, C6 nerve root function. So here at this point, we go back to an adjustment. And the patient has already stated that he has no distal sensation, meaning no sensation below the level of injury. So the question here is why? こんな感じで。まあいろいろ言うわけですよ。そういうのは注目を集めますよね。批判するやつは。それもまだ決めきれてない。どこを軽減しているか。めっちゃ怪しい。なんか、木のマッサージ、並んでるのに、パチンコがおるって言われて、パチンコがいるんで、見てきてください、のんべさんって言われて、友達が、めちゃくちゃ怪しい店の前で、電気消えてるのにマッサージって、ちょっとキューキュー言ってるんですけど、みたいなの。潜入、どこまで取れるか分からないけど、どうやら話によると、入ったら倍以上の金額を請求されるらしいです。4倍とか5倍とかって、ぼったくりバー、ぼったくりマッサージで、パチンコのっていうところにちょっと引っかかってくるんで、どうなるか。で、どうせ、まあ、なんてよくある、マッサージやってたら、日本の弁前線みたいに、気が詰められて、ハマチみたいな感じになると思うんだけど、どんな感じか言ってみます。頑張って、それから、OK。バレットだから、ちょっと騙せるから、こういうことで使わないと思うんで。何人にも言われるやん、これ。ここがやっぱり。俺ら、俺らの YouTube です。いや、マッサージだけしかやらない。もちろん俺も知ったんですかみたいなうちで言われるから、強くしていくから、もちろん俺もそれは連れてくるから。Only massage, okay? 40 massage.
このお客さんもし、この人はどうなんですか？これどうなるか。結構、はい。じゃあ、マッサージの収集できないガチ。マッサージだから。予想通りでしたね。金を変えてやってみて、やっぱこの DM 一緒だなっていうことが分かりました。いろんな人に行ったことあるんですかって言って、行ったことない、聞き方だけ聞いたとかは聞いてて、で、やっぱりもう、そこの場所、住んでる人とかやったら分かると思う。人の場所なので、ここは検証結果、そういうことでした。もう音声もバッチリ撮ってるんで、僕らは普通にマッサージだけで、最初の10分ぐらいな、オイルマッサージ適当にパンチされて、最初、ペイマッサージノンオイルなのに、速攻脱げって言われて、オイルマッサージされて、振り返れって言われて、そういう状態で、ああいうこと言われた。最初から全部脱げっておかしい話だ。4夜がさすがにいいんすよ。マレーシアでもこういうのがあるんですね。もっとあるんやと思うけど、俺らほんま3日しか時間ないし、それがあれやけど、一番最初に突き当たるところじゃない。飲んでて、誘われて一番怪しいところ。だって、電気の店の人やってるのに、そうですね。今からアップがいいやだから、今のは上がると思うけど、外国人の人たちがないから、面白い。150人返してない。なんで自分が考えればいいの？ ATM とか、おい、50人。はい。今日の動画最後まで見てくれて、ほんまにありがとう。概要欄に僕のインスタグラム、ツイッター、フォローもお願いします。日本の視聴ですから、あります。気になりすぎる。このドラマ。なんと今日は、アメリカでの練習最終日です。
そうです。ダメが来てしまったよ。なんで今日は最後にね、一番これさ、はい。このさ、チャンネル、スリーピングの先生が教えてくれてさ、こういうなんか、なんていうの、弱々しいやつがさ、はい共感されるわけかな。なんでもうなんか、めちゃ陰キャで、はい引きこもりみたいな。ああ。これでもすごいわと。2019年9月に始めて、今50万登録者。お、すごいですね。こことかから見て、この加速度的、もう1週間で1万人ぐらい増えとって、でこことかも13日から19日で5万人ぐらい増えて、こことかも1ヶ月ぐらいで10万人とか。すごいですね。どんな動画出してたんですか？引きこもってるとか。引きこもっている動画。引きこもってるとか、そういうのを永遠に言ってるやつ。編入してるルーティンのライブブログ。なんでこんなに注目されるの？全く意味がわからない。その論理が、もう全然これを見たいと思う論理がわからないですね。論理ような人が共感するんですね。かもしれんよね。だから、なんでやと思うって聞こうかと思うから、正直。これ、だからそれのために登録したから。何がこれこんなに、もちろん運もあるよ。YouTube リコメンデーションで今後バネ出たらね、意味不明に登録するんやろうけど。見てみないとわかんないですね。これがね、どうしようもないですからね。しょうがないな。あれにするか。ロビンソンは抜くか。あ、出た。これこの夜歩いてるのあれね。トゥーマンサーだね。歩いてみようか、僕らも。どんなテイストで撮ってるのかな、この人。ロビンソン。やっぱり広いと思ってるんだけど、ガーゼストモールなんで。次はそのマークターのさ、リゾートホテルのある計画でも OK があるようにやっとこい。
8月19日。フィリピンは暑かったな。けどさ、ライフブログでやってさ、どれぐらいやったら登録者数増えるかやろうねと思うよね。どうでしょうね。いや、まだ一応フィリピンの動画が残ってるあれを早く出していこうと思ってやるぐらいやけど。なかなか一個人を認知、YouTube に繋がってる先は世界中やけど、どこかの世界に目立たせるっていうのは結構難しいよね。トレーニングセンターとは今度はトレイル。はい。昨日も2回やり取りしてる。ありがとうございます。何回、なんか具体的にどこを使いたいか教えてくれとかって言うんやけど、その前にそれがどれぐらいの値段かっていうのを知りたいき、それをちょっと言わない。多分絶対僕がもう感覚的に分かるのは、向こうは予算ありきで言ってない。どこをこう学習するのかっていうか、どこを使いたいのかっていうのをちょっとこう具体的に教えてくれとしか言ってないんだけど、僕からすると、まず予算を教えてくれと。それから考える。そういうことめっちゃなんか面白くてさ。やっぱショートってやっぱ見られるんよね。です。How to make this kind of house。はい。これってやつ。はい。ショートの447回もね。途中からなんかね、朝ブツライバーが一人増えちゃう、これね。ほんと結構すごい。まあ1分ぐらいの動画やけど、こんなに見られる。最近見られてないと、途端に。けど 4.9 時間も見られてるね。そうですね。そうですね。ちょっとこの、あれ、懸垂を取ろうかなと思うので、懸垂ぐらいしかないと次が。面白いな。何がありますか？懸垂を。チェストプレス面白い。チェストプレスと言いましょうか。チェストプレスとTikTok にも上げたいっていうか、なんかちょいちょいいるなって。最初にやる。どんな感じでいきますよ。もういいですよ、いいですよ。ください。OK ですか？
増やしていけるよね。しかも TikTok やらんな。TikTok そうですね。やってみましょうか。もう職業的にやるよね。真面目に、ほんと仕事的にやる。俺のチャンネルのフォロワーがちょっとずつ増えてきるよ。やっぱポストしながら一緒だよね。ポストしてたらここからちょっとリスト取れるけど、はいこれはダイエットの、オンラインのダイエットの顧客を取りたい、普通のやつも混ぜながら食事をポストしていく感じだ。やっぱり SNS 戦略だよね。そこに竹中人っていうか、やっぱやりよ。やってる、やっぱり。やらなきゃいけない。結構大変やけどね。細い先生とかもやっちゅうよ。TikTok。その動画遊ぶ。撮りましょうか。そうだよ。僕の携帯とかも、後で送ったらね。上にまでよ。そこから懸垂やります。日本人向けだから。日本人向けですね。ラスト。お疲れ様です。お疲れ様です。懸垂的に行こうか。どっちにどっちをポストしようかな。いきます。どっちにも同じポストしようか。いいやろかね、動画がかぶって。いいんじゃないですかね。今のやったら、携帯でやるとよくわからなくて、YouTube ショート。携帯で、携帯ポストもあるって。例えばこれね。これで。携帯からポストしたらショートになるんですか？携帯でポストする場合も、ショートっていうボタンがある。そこから行ったらショート。もう確実にショートになる。どっから出てたかな。
でも行くとしたら多分 YouTube スタジオから行く。ポストってどの辺なんですかね。これちゃうしね。アナリティクスもじゃあ、あるとしてもダッシュボードよりも怪しい。普通の YouTube のアプリからポストなんだと思うんです。あ、これです。こあ、こからです。そう。いきなり、プラスボタンですかね。あ感じで。これ合わないですね。検証上のこれにしよう。この確認です。まあ、これもう言葉はいらんでしょ。いらないです。コメントいらない。これこのまま投稿していいでしょ。これで投稿されてるんです。